今日の献立はマッシュポテトステーキ。クリーミーなマッシュポテトとステーキの相性が抜群。じゃがいも2個を小さめにカット。水に5分さらしたら耐熱容器に入れて600ワットで5分チン。おかえりなさい。バター 10g、 牛乳大さじ5、塩コショウ。潰しながら混ぜる。黒胡椒をして混ぜたらマッシュポテトの完成。ステーキは玉ねぎ半玉を薄切りに。オリーブオイルで炒めていく。火が通ってきたら薄きなステーキ肉を入れて塩コショウ。火が通るまで炒めたら OK。 マッシュポテトにステーキを乗せて焼肉のタレをかけたら完成。本日もいただきます。